3.2匹目、芝生の中を進みます。見るのも草の匂いが感じられるところなんですけれども、その中からヒアリの匂いを嗅ぎ分けることはできましたね。反応しました。そして中にはヒアリは入っていました。赤黒いヒアリが見えています。光を次々に変えていき、反応しました。容器の中に入っているんでしょうか。入っていますね。皆さん